カルームへようこそ。もくもくもかです。タンタンで、これ何ですか。今日はもかちゃんに断層メイクをやってもらいたいと思います。断層メイク断層メイクやったことありますか。ないです。断層ですか。できるかな。もかちゃんの思う断層メイクを、いや、わかんない、しながらやってみましょう。はい。でもなんか男の人って鼻、とかがちゃんとあるイメージないし、眉毛も多分太いし、で、怖っ。あ、そしたら一回あのネットからしても、あ、ネットなんか韓国系の男性とか結構色白いじゃないですか。だからなんか肌の色は変えなくていいかなと思ってるんですよ。自信のほどはありません。マジ即答。やばいやばいやばい。キャンメイクさんのアイブロウで一番濃い色使います。え、でも待って、わかんない、どのくらいから太くしたらいいんだろう。なんか、え、合ってます、合ってます、これで。わかんない。すごい、結構太くなりました。え、ですよね。やばい、全然違う。え、こんなもんですか。おお、結構変わりますね。変わりますね。え、じゃあちょっと鼻もなんかこの辺にこうあって、はい、ちゃんと太い鼻があるイメージなんですよ。あ、どうですか。あ、いい感じ。変わりました。変わりました、変わりました。わかんない。そんなもかちゃんにですね、はい、こちらはシェードをもっと足せます。少し濃いめのシェードをご用意しました。結構濃くないですか。ほら、濃い方がいいですか。あ、ここか、彫りを、そうですね、ここ、はい、確か、あー、でも変わってますね。はい、はい、次、アイメイク。はい、普段もかちゃんはアイラインってどういう感じで引いてますか。アイラインはこの目の線あるじゃないですか、はい、これをなんか伸ばしたみたいな。あ、なるほど。そこはまんまでいいです。上げない、伸ばす、上げない、はい。ちなみにもかちゃんの思うイケメンってどういう系統の顔ですか。イケメン、私はでも割と彫りが深い感じ。あ、彫刻みたいな感じ。わかります、言いたいこと。イタリア人なんか塩顔とかはかっこいいなとか思うんですけど、イケメンだなって思わないんですよ。なんかそれよりかは彫りが深くて一つ一つのパーツが結構はっきりされてる方がイケメンだなって思いますね。じゃあ一つ一つを濃くしていきましょうか。そういうことですよね。あ、めっちゃいい。なんかキリッとしてきた。私こんなメイクしたことないんですけど。合ってます。やばいやばいやばい。おお、こんな感じでございます。イケメンになってきましたよ。やばい。じゃあもかちゃん、もうちょっと濃いめに入れてみましょうか。涙袋ですか。これより。今結構濃くしたんですけど、ちょっとまだね、遠慮が入ってる気があります。じゃあもう濃い色でやろう。どうですか。え、似合う。あ、いいね。いいもういいが分かんなくなったけど。そしたらちょっと流行りのイケメンにしたいので、はい、ちょっとアイシャドウを入れましょうか。どうですか、気分もちょっとイケメンになってきました。イケメンかどうか分かんないですけど、確かに男性っぽい気分には若干なってきたこともないかもしれないです。おお、すごくいいんだけど、もうちょいエッセンス足していいですか。はい、テープで少しだけ釣り目にします。はい、はい、おお、やべ。じゃあ、はい、唇をちょっと血色をなくす。血色を、そうですね、この男性のナチュラルなちょっと口元になってきましたね。いい感じにカツラかぶってみましょう。はい、はい、はい、ということで完成しました。
ごいね、似合ってる。似合ってますか。よし、俺と遊びに行こうぜ。大丈夫そうこれ。はい、ということで、はい、もかちゃん、お気づきかもしれないんですけれども、その制服カルティビーの制服です。確かに。カルティビーの海賀くんをお呼びしてますので、確か新メンバーが顔合わせがあるというふうにお伝えしてるので、早速顔合わせに行っちゃいましょうか。はい、え、ちょっと提案なんですけど、はい、前に決めてなんか自己紹介しません。シュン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 で海賀くんのところに行きたいと思います。まあ俺がシュンなんで、それは海賀くんにちょっと若干も緊張してるんですけど、まあ自分通りいつも通りやればいいかなと思います。ダメだから笑っちゃう。どうしましたか。まあ、彼の新メンバーが来るというところで新メンバー初対面だと思うんで、はい、はい、僕が一人で会っていいんですか、彼の新メンバーに。まずは海賀さんの面接というところで。なるほど、僕厳しいですよ、間もなく来ますんで。なんか緊張すんな、こっちが。はい、どうぞ。すいません、おはようございます。です。え、はじめまして。はじめまして。お願いします。お願いします。カルティビーに新しく入ってきました。旬です。旬かぶるな、ちょっと。解明してほしいな。なんですか。はい。何ですかね。カモ。カモ。どうですか。どうですか。なんかわかります。全然わかるよ。いや。いいんじゃない、似合ってる。え、これですか、カルメンバー。モカは大丈夫です。ジモカ。あ、じゃあ、お兄ちゃん。はい、すいません。うん、入れません。あ、じゃあダメです。びっくりした。すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、最後の締めだけ一緒にやっていいですか。せーの、グッバイ。違う違う、モクモクとかいらないですよ。ということで、はい、この動画はこれで終わりたいと思います。チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。また見てね、グッバイ。モクちゃん、それさ、ズラ撮った時面白そうじゃない。やばい、はい、おいおい、やだ、はい、それ、はい、マジでやだ、もう心の準備は。ダメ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 。失礼します。あ、でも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 、そうなったよね。うん。キノコくんがそれ食べてる。キノコやん。やばい。絶対ない方がイケメン。ない方がいいです。やばい、喋り方が。